なんかもう街がクリスマスの装いやな。だるいな。さあ、ということで大宮にやってまいりました。今からジャスティンさんと合流しようと思います。あ、どうもジャスティンさん。わわ、朝ですね。まあ見ての通り、うん、ドンジャラです。もう いつも通りやね。いつも通りの久しぶりでもない気がする。はい、まあ新しい台とかもまた入ってると思うんで。そうか、そうか。ただもう僕は、はい、すいません、あの下見行ってきてもらっていいですか。なんで。そうよ、パチンコ屋怖いんで。え、ちょっと前回からのパチンコパチする恐怖症なんで、は入れない。いやいや、ちょっと入れない。そうでしょ。いや、もう怖い、仕事できないやん。うんね、ちょっとハローワーク行こうかな。しまう、ハローワーク行こう。ハローワークの下見行こう。マイナスの439枚、1037枚。人やめろよ。1339枚マイナスです。1680枚のマイナス。マイナス6万円。よっしゃ、さすがに毎回毎回。いやー、めちゃくちゃです。どうしたらいい。俺はもう怖いんだよ。でも原因わかってるよ。何、ナーキンさんがね、一緒っていうとこある。いや、そうなんよ。そう、え、だからちょっと、まあ後で飯でも食いながら話そうと思ったけど、うん、ちょっと恐怖症を克服する方法を調べてきたよ。うん、6個ぐらい。6個もあるんだ。うん、それはしてやろうかなと思って。もう怖いよ。悪魔2人や。怖いよ。お化け、お化け、お化けじゃないって。これお化け、お化け、お化け。お宮といえばいきなり席。いや、店員さんが知る視聴者さんなんです。ありがたいね。下見しましたけど、はい、やっぱ怖いね。攻めたか。視聴者なんか恐怖心を克服する方法みたいな、ネットで調べてたらすごい分かりやすかったので、これちょっと紹介しようかなと。はい。丸1、はい、認知の歪みをほぐす。丸2、現実検討力をつける。丸3、スモールステップで克服。丸4、マインドフルネス力をつける。丸5、寝てない。あ、え、聞いてたんだ。聞いてるんだ。丸5、恐怖突入をする。丸6、体のリラックス。寝てるやん。え、あんたがリラックスどうする。恐怖心なそうかな。いや、もう恐怖心はないね、君は。これをパチンコパチスロに絡めて、うん、まあ、ちょっと俺は実践しようかなと思ってんね。うん、だから別にもうこれはいつもやったらなんかこういうの持ってきて一緒になんかやろうとか言うやん。そうだね、そうだね。全然関係ないんで、あなたはもう一人でやりたいと思っていいんで。シュさんには本当にいつも通り、最近通りでいいのか。全然いいです。なんかこう手伝いこととかあったら先生。いや、全くない。手伝ってよみたいな。なんもない。恐怖心克服するない。ないないない。はい、確かにここ最近笑ってるやん、ほら。ふふ、ほら、そういうのがまた俺に恐怖心を植え付ける。そう、笑ったりするのね。ほら、皆さん、ほらね、わかりますよね。ね、怖いですよね。人って怖いですよね。もう笑ってるやん。それが俺により恐怖心を植え付ける。その笑いとかで。そうだそうだ。もう怖くなった。またさ。笑わない。ほら、もう笑ってるやん。笑ってない。この前の俺のより顔思い出して。笑ってるやん。足怪我してる人さ、足怪我してるなんて笑わないじゃん。笑わない。笑わない。それは悪いよ。前々から筋肉マン思い出して。笑ってるやん。いや、それやん。両隣がちょっと。いや、そうなんですよ。遠目で見たらさ、上位めっちゃ入ってるやんってなったの。で、行ったらさ、高木さんの上位入ってたってさ、俺がさ、これどうしてこの俺なんで笑うん、見てないの。来た。ちょっといい。おはようございます。おはようございます。さあ、やってまいりました。11月11日、埼玉県ドンジャラさんですけれども、はい、寒いね。もう冬が始まったよ。
ダウン持ってきたかったね。もうそんなレベルでちょっと今季一番のなんか冷え込みみたいなニュース見ましたけど、僕のお財布も冷え込み冷え込みで。ああそいつもね、大丈夫です、今日春来ます。いや来ないよ、大丈夫だって。一生春来ないよ、来るよ。気温が上がらん上がらん。でもなんかあるんでしょ、あの不安な時さ。そうだからそれね、まあいろいろ見てたのよ、うん、今日は僕は一人でちょっとリハビリというか恐怖心を克服できたらなとは思ってるんですけど、うん、俺今日はあのお手伝いさん、ヘルパーさん、ヘルパーさん、なぎさんの恐怖症を治そうのヘルパーです。ヘルパーさん、ヘルパーのジャスティン翔です。今日はいやもうだいぶ重症よ。重症でしょ。寝たきりよ、寝たきり、寝たきり。私が治します。いける、いきます。恐怖症の中でも、うん、もう特にスロットで言ってもスマスロ恐怖症なのよね。あーそうだね、スマスロでチンチンにやられてるやん。チンチンだね。だからやっぱ今からちょっと抽選するけど、うん、まあ、番号よかったら 6.5 をまずちょっと攻めようかなって。カワネリとか。あーカワネリね、うん、まあ、そこまでね、ロニムシャとか、ね、スマスロもちょっと怖いから。お金やりますか。8万円8万円めっちゃ下ろしてきた。は8万円なくなるよ。なくなるの。今日もたっぷり持ってきた。2万円。ああいらんいらん、2万円もあったら広告できます。2万もあるぐらいよ。2万もあるよ、うん、それだけおじさんの気持ち。いい、2万もある。下ろさなくていいじゃん。下ろさなくていい、2万もあるやから一緒にね、うん、はい、いきます、大丈夫です。あー怖いな、今日も怖いな。ジャスティンショート先のクズオオガエシ。あーもうこれは怖いな、もう怖いな。あー始まった、やばい。皆さん俺やっぱダメや。どうしたの。並びが怖い。え、並びが怖い、うん、あとさ、うん、見て、あ、何番やった。82今何おる。82おるやろ。破産もうおらん。闇ほら、暗示してるやん。これでポジティブな言葉を言ってみて。ちょっとあの、ヘルパーじゃ無理かもしれん。全然ヘルパーしてくれんな、うん、ヘルパーってヘルプするからヘルパーなんだよ。破産、闇、闇破産。ちょっと、だるいなって思っちゃった。闇破産って自己破産よりまだ上の言葉や。そう、闇破産。なぎさんの将来。おはようございます。おはようございます。マジ終わって終わったよ。グランベルマ一般みたいなもんだよ。絶対無理だよ。もう顔死んでますもん。入場前から顔死んでたな。長木さん早いよ死ぬの。打っておられるのにまだ。今日僕ヘルパーさんなんで、長木さんの元気をつける。一応こっち行ってみるけどさ、なんも無理だ。トルフ、このトルフに行ってみるか。どうだねえもんな。前回トルフでやられたしな。このトワルでリベンジしよう。あのトワル撮ってみた。あ、いいじゃん。レールがこれでいいか。ハッピー。さあ、皆様おはようございます。本日私撮りましたのはトワル科学のレールガン。今日番号悪くですね、まあ、6.5 号機何か撃ちたいなと思っていたところ空いておりましたレールガンですね。初めて撃ちます。こんなんなんや、すげえ。本当にこの店で抽選勝てないね。もう抽選勝ったことないんじゃないかっていうレベル で昨日から言っておりますけれども、やはりもう恐怖症、パチンコパチスロ恐怖症に陥ってるわけで、その恐怖を克服しないといけないと。昨日ちょっと翔さんにも紹介したんですけど、本当にポジティブな思考で物事を考えようよと。悪いこと、最悪の事態なんてことは考えずに、目の前のことをしっかり、現実に起こりうることだよな、大丈夫だよな、だって隣は出てるし左隣も出てるし俺も大丈夫だよな、そう思いながら打つことが大事、物事を考えていくことが大事ということですね。あー29ゲーム6っす。よしよし、来た。
あれ今チェリー蹴ったよな。30ビクだ。おい、あれいいぞ。あれ、うん、おい。34ゲーム、やば。積もった。いや、まだわからんか、早いか。いや、めっちゃ出る。やめようかな。3連続ビッグやからもう結構勝ちなんだよな。まあいいんすよ、今日は僕のことどうでもいいんすよ。今日はなんといっても中金さんのリハビリ会なんで、僕はあくまでもまあサポート。今日はじゃあ、さすがにここ最近の中金さんの負け額がえぐいんで、一回ね、やっぱ楽しんだなパスロッテって思ってもらわないとしんどいと思うんで、ここから一緒にやっていくのが。負け役以上にちょっとね、メンタルの方をケアしてもらいたい今日は。はいよ、 OK。 297ゲーム11,000円でウィンからの、こちらはレールガンチャンス、はい、演出成功で AT 突入。あ、まだこれ AT ではないんだね、この先だね。この演出を成功させないといけない。なるほどなるほど、了解了解。いきます。いいね、なんもない。はい、白7。お姉様おはようなさい。はいよ、さあレールガンチャンスいきました。いきます、入れていくわよ。レール頑張ってる。フェレスティーナ撃破でエターナルパーティーラッシュ突入。いきましょう。うわー、かっけー、映るこれ。いや、いけるいけるいける、ポジティブにいこう、ポジティブに。いける気しかしない。おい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 、引いてるね。あー、なるほどね、赤がいいよ。赤や赤や、あるよ。あ、熱いよね。はず、いや、ギリギリ映ってるかなと思って。どうやってしまう、めっちゃはずいやん。言ってよ早く、何をしたの。めっちゃはずいやん。うわ、かっこいいとか言ったよ。めっちゃありがたいやん。知らんかった、そうやってまた俺に恐怖心を植え付けて。パストル怖い今すごい。俺今いい気持ちでさ、恐怖心克服してさ、ポジティブな気持ちで打ってるのにさ。この方が見やすいじゃない、まあ、まあ確かに確かに、撮影的にね。これ勝負どこよね。1回目のチャンスゾーンから大丈夫やろ、これで。あ、なるほどね、ここも引きが大事なんや。大丈夫やろ、ビビってねえぞ。はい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 、ポジティブシンキング。私の怖くない、何も怖くない、何も怖くない。だよね、だよね、もう怖かった、もう。やった、当たった。これで AT? どうしたらいい、これか。おい、楽しい楽しい、やっぱ 6.5 号機でよかった。うん、あ、そう、いくら使った。めっちゃうまいよ、2400円持ってる。めっちゃうまいやん。頑張ります、ありがとうございました。
おエターナルパーティー確定。エターナルパーティーです。はい、怖くないです。OK、 ダシンさんありがとう。ヘルパーさん、でも平均は超えてよ、30ゲーム。いいんじゃない？さあ、怖くない怖くない。はい、チャンス。赤い。おお、それ、おお。これでいいか。おお。これでもボーナスだよ。なるほどね、面白いぞ面白いぞ。はい、これも繰り返しだ。恐怖心なくなってきてます。面白いです。答えなんで打ってなかったんやろ俺。スマスロットワイルドより全然面白いんだけど。スマスロットワイルド全く出せんかったからな。大丈夫やろ。オッケー、耐えた。滑り込め。オッケー、滑り込んだ。残り1ゲーム。オッケー。おもろいって。おもろいってこの台。全然おもろいって。なるほどね。なんかあるなら。救済が。ダメ。308枚。戦闘ステージ。あれ引き戻しもあるんだ。なるほど。おもろいな。全然いけるね。ありあり。ありですこの台。一応現段階やと投資2000円なんで、まあ、ちょいプラぐらいですかね。俺で言うと。ちょっと中金さんの隣でヘルパーやろっかな。うん、ほんとトントンぐらい、ちょいプラぐらいです。やめ。どうした。あ、どうもヘルパーさんや。どうした。ヘルパーやってきました。ジャグラーは。いや、ヘルパーした方がいいなと思って。やっぱり合成とかは全然なさそうやった。そう、まあ賢明やね。俺正直言っていい、めっちゃおもろいわ。教えてちょっと。全然俺も初め初打ちでさっき AT やっただけやけど、全然面白かった。こんな台やったって感じ。そうよ、食わず嫌い良くないなと思った。良くない良くない。投資もね、11000円。全然じゃん。で、300枚出たから、まあ早めに持って当ててっていう。これね、結構満杯報告あるよ。マジで。うん。なんで今まで言ってこんかったんやろって感じ。そうよそうよ。いや、もうスマスロとかじゃないわ、本当。こういうのでいいんよ。やっぱ 6.5 やな、時代は。 6.5 よ。今だいぶ恐怖心なくなった。あ、本当。うん、成功じゃん、リハビリ。いや、だいぶ成功してる。いいよ、どんどん行こう。あ、優しいヘルパーさん。うまいうまい。あ、うしゃしゃしゃ。あ、うまいよ。どうどうどう、プロ。あ、嬉しい。天才。嬉しい。あ、引きんかったら人生終わりかもしれん。あ、やばい。ラスタル。どうどうどう、天才。毎回するやろ。元気出る。もう1000いっちゃうんじゃないの。1000いっちゃうんじゃないのこれ。元気出るな。へいへいへい、優しいな。どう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 、線いく線いく。すごいすごい、申し子、レールガンの申し子。 ありがとうございます。優しいな、ヘルパーさん。こんなレールガン上手い人見たことない。線いきました。すげー、ありがとうございます。あー、最悪や。頑張ってください。こんなに耐えて頑張ったのに、やっぱダメかもな俺。やっぱ怖いわ。いや、すごい、もう今のお笑いとしてね、やっぱ全然違う。俺お笑いやってない、俺スロットやりに来てるんよ。まずは面白を届けてくれた中さんは。いらないよ、みんな笑顔にしてくれた今。俺スロットやりたいんよ。ちょっと褒めて。うまいうまいうまい。そうそうそう、忘れちゃダメよ。褒めること忘れちゃダメよ。T、洗った。はぁ、うまっ。ナイス。こんなエグい音出して。追加投資1000円。ごめん、3000円使っちゃった。全然大丈夫。大丈夫。全然大丈夫。
ごめんね。元気じゃない。大丈夫。全然元気で、三千は元気で。出る。うん。シンプルに金やから。171ゲームやった。はいよ。全然やね。全然。すごいな。全然違うわ。はい、ナイス。素晴らしい。やりました。安全やろ。ちょっとやっちゃっていい、めちゃくちゃお願いします。一応価値格まで持っていくわ、昼までに。お願いします。それが一番元気出るんだよ、ヘルパーとして。ヘルパーとして補助してます。なんかそういう資格持ってるの、すごいね。一応ヘルパーのね、パストルヘルパー、パストルヘルパー一級一級。まあ一応見たしといた。ここはないんかね。うまいなぁ。ヘルパーさんのおかげでだいぶ恐怖心なくなったから、はい、俺も319とかどうかな。あ、そう、恐怖突入戦といかんから、もう行っちゃう。ひりつく勝負がして、からくり打ちて治った、復活したな、なぎさん。からくり開いてねえか。そうや、なぎさん。おい、ありがとうございました。なぎさん、ヘルパーさん、すいません。いえいえ、全然いいよ。すごい勇気づけられました。まあ、ただちょっと今ハマりだして3万円目が入ってるんで、うん、僕は荷物2万円はなくなったし、はい、ただ1万円もらって今2万7000円使ってるから、これ3000円。誰で3万円の丸500枚ぐらいかな。全然恐怖や、まだ。いや一瞬ね、なくなったかなと思ったんやけどね、うん、どうすんの、やめるやろ。もうね、打つ意味ないし、あいつはね。カマん、カマ。あ、メダルあるかんな。あ、そうだ、それどうにかやりたいところで。そう、あのメダルあるうちはなんかほじってみるというか、探してみようかなとは思ってる、今のところ。だからまああれを、まあ、設定的にはね、結構設定したっぽいのは出てたけど、さすがにって思っちゃうね、わかんないけど。まあ、周り見てたらカバネリとか、まあ、メイン系がしっかり強そうやから、わかる。で今日多分終わり頃になったらすごくなってる、結局、ね、カバネリとか多分半分ぐらいいいだろうから。審判部の人は実際全箱取ってるやん。あっちがね、全箱持ってるから覚えとこう、あ、メイン強いんだなとか。そうやね、あそこら辺座っときゃまあいい台座れるかなみたいな。もう2年か3年ぐらい来てるけど、ほぼ1回も記憶にはないな。まあでもスマスロ朝から打ってたらもう5万ないって考えるとまだ耐えてる方かな。そうそう、いやマジありがとう、あのヘルパーって感じ、本当にいっぱい食べてください、ヘルパーさん。いいよ。え、おごってくんの。いや、それは無理です。ああ、そう、じゃあ、のりっていうからね、割り勘です。いや、なんか、おごりみたいな言い方。いや、好きなだけ食べてください。え、おごり。いや、無理です。え、無理だろ。むしろそこもヘルパーしてくれませんか。嘘でしょ。ご飯もヘルパーしてくれませんか。恐ろしいな、ずうずうしいな、この人。ちょっと伸ばすわ、マジで、次の演技。ちょっとね、明るくなってきたから。いや、マジで、本当に全然違う。よかった、暗かったから。あの前回のエンディング撮った時とかと比べたら全然違うね。よかったと思って。隣来てくれたのが直されよかった。ファインプレー。移動してきました、カバネリ。今、272ゲームからです。中銀さんが、翔さん、これ6っすよ、みたいな感じで、おすすめしてくれたんで、ちょっと打ってみようかなってことで。まあ、確かに、一応プラス益なんですよ、1800ゲームはされてて。でそんなにハマってない感じ、見た目は。で今これ新パネルなんですけど、1,2,3,4,5 台地まで一応4台箱積んでて、この台もプラス益でやめられてるんで、もしかしたら全台とかあるんじゃないかなってことで打っていきます。まあ、あの中金さんがね、進めてくれるんならもう打つしかないよね。まあ、中金さんやめれないんでね今、まあ、代わりに打ってるぐらいの気持ちです僕は。今日はあくまでもヘルパー。ちょうど見えますね、中銀さん。今マックスになってる。レインボーあるんだよね、あれ。あ、あ、よかった、もう。よかったです。ありがとう。31,080。よし。OK。なんとかなった。おいよ、OK。本日3回目の駅。行ってきます。かわいい。
31,000円、全然まくれる。ジャスティンさんの台で出し方はなんとなく分かりましたから。水着頑張らないか、水着な。いきます、まずはリプレイ。おお、そういうこと。 OK、 よし。で頑張って頑張って水着まで。そう、 OK、 大丈夫やろ。ナイス、ナイス。おい、おーしゃー、取れました。水着ベルでいいのね。 OK、 やり直します。ビキニは目線が上下に分かれますけど、ワンピースが体のラインから出ますから細い方しか狙わないですよ。ボーナスいきます。初めてやります。めっちゃ乗るやんこれ。もう一回引け、ラスト。全然16ゲーム乗った、うまっ。あ、残りが何、当たってるだろこれ。イエス、残り31ゲーム。これはなかなかあるぞ、なかなか強いぞ。おい、おもろいな。よし、これは嬉しい、これは嬉しい。残り0ゲームでした。ありがとう。ビキニは目線が上下に分かれますけど、ワンピースは体のラインが出ますから細い方しか似合わないですよ。ボーナスありがとうございます。よし、24ゲームまで復帰した。あー、たまらん、おもろいな。あれ、気づけば1000枚ぐらいになるな、これ。これ絶対水着で、俺は水着が欲しい。水着を持って帰る。水着、俺は水着が欲しい。水着を持って帰る。押しますよ。おお、レイアクでもいいだか、うまいの。たまら、マジ面白い。ビキニは目線が上下に分かれますけど、ワンピースは体のラインが出ますから補正からしか出ないですよ。ボーナス、俺の方が早かったな。あ、おーおーおお、アイテムゲット、アイテムゲット。何これ、アイテムもろた、初体験。え、何何、研究施設の、はい、ネクストアイテムバトルいきます。継続率は 50% を 80% だそうです。いきます。勝った、よっしゃよっしゃ。うわ、ロス確定。うわ、マジか。おマジやば、まあ、80% やったとしてもそろそろ危ないもんな。立て、あ、37もろったぜ。ちょっとこの状況ジャスティに見せ行こう。ついに来ましたと。恐怖心なんてものはとっくの昔になくなりました。ありがとうございます。天井、安心してくれ、壊れたから。見えてる、あれなんか特化像みたいなの入って入ったね。めちゃ楽しい、これまくれそうやから。長金さんおすすめ台言うなって。だからやばっ、ずっとそんな話しておったやろ。あるよね、マジある。話した、せーの、うわぁ。1万5,000円今。あ、全然全然。おもろいわあれ。なんかさ、多分乾燥行きたいね。乾燥行ったら強いんやろ。そうそうそう。頑張って。オッケー。よかったよ、元気になって。ほんと元気なかったね、長木さん。頼む。ああ。
なんちこった。マジかよ。やば。マジか。1395枚、21連。すごい怒ってる。まくったのにすごい怒ってる。今右打ちしたよ今。ほら右見てる、右見てる。もうクロートやね。もう台見てる。台の枠見てる。プロすぎるちょっと。ちょっと待ってな。オッケー。どこ見てんのこの人。あんなとこ見る人見たことないんだけど。どういうこと？大丈夫そう。いい感じ？何が見えたの？はい。あ、わかりました。はい。怖いっすなんか。本気見せますか。ラスボスに挑む漫画の主人公みたいなセリフやった。今のもう一回言って。本気出しますか。おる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 、こういうのおる。今からポキポキってやつだ。行くぞみたいなやつ。よし。あるあるある。僕が1426枚投資で、はい、31,000円で、回収が1254枚だったんで、うん、マイナスは172枚。おお。俺が、はい、15,000円の191枚なんで、はい、499枚マイナスで、合わせて、まあ、600枚700枚ぐらいね。そうで319延々。もうさ1万円勝負しようマジで。 OK 行こう。いやマジでね、朝から言ってたけどね、とあるのおかげでねだいぶ恐怖症なくなったわ。いやもうそれだけで今日は収穫よ。ありよ、ありあり。で今319を打とうというモチベーションまで復活したから。いやそれでかいね。今までは絶対打たないもんね。打たんね。で2人で1万円使ってどっちかでも当たればもう大勝ち。ほぼ勝ち。大勝ちまであるから。ある。いや覚えてる、ドンジャラは昔カラフリサーカスで2人で4万発っていうのやったことあるから。いやあれはちょっと伝説すぎる、さすがに。次エンでやるか。それの再来よ。チンコン。え、ランキーさんチンコンする。チンコンするよ。おお。チンコンって面白い。クレヨンしんちゃんの世界観好きやもんな、翔さん。好きやね。俺さ、ちっちゃい頃さ、ずっとクレヨンしんちゃん触ったからさ。やろうね。ランキーさんちっちゃい頃ドラえもんとか見てそう。どっちかというとやっぱしんちゃん派かドラえもん派か分かれたやん。俺あのあれ見よった、歴史の偉人のアニメ。その他やったわ。大体どっちかなんすけどね。偉人のアニメのなんかやつあれ、うん、好きです。いやでも勉強になる。なんかそのそういうの読ましたらダメなんだなと思った、子供に。俺うちも子供いるから。なんでやって、賢なるやん。しんちゃんとか、まあ、ポケモンとかああいう系は別に好きじゃないけど、なんか話し合わせるために見よったみたいなとこある。あー、なんか斜め向いててやだね。話にはついていけないもんね、見てないと。一応ね。だってあのポケモンパンのシール下敷きに貼ったりしてたでしょ。まあだからそれも一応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 。あー、やっぱそうだよね、通る道は通ってんの、ね、一応。バツくれパチンコの当たることってね、あんまりね、はい、木を見ちゃダメ。あ、そうなんや。森を見なきゃダメ。なるほどって言いそうなんだけど、どういうこと？なんかこう木を見てる、中金さん。ここしか見てない。どこ見たらいい？広く全体。なるほどね。パーって。もうこうなってるもんね。そうそう、前の目だって違う違う違う。違うんだ。そう。もっと引いて森を見なきゃダメなんや。そう。あ、なるほどなるほど。ぐらいの方がいい。ジャスティンパチンコうまいからな。本当にそうなんやろな。そうそうそう。木木木木木枝見よった今。枝？木どころか枝やった。これへっそのこう釘見てた。森やろ、森なんやろ。来たよ。あ、来た。あ、来た。本当来た。本当来た。ちょっと待って。やばいやばい。本当来たよ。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 もうあのぶぶってあのこのこれ変化の時に来てほしい。もうあ、だめだめだめ。ぶとんでもねえタイミングで来たよ。ぶぶおやした。そんなことある？これよ、何かが仕組まれてるよ。木でもなく森でもなく枝、枝見れば当たる。綺麗な当たり方持ってるわ。また持ってるわ。激アツ、すごいね。やっぱジャスティンよ。あっす。
や、これラッシュ入ったらマジでもう勝ちよ。勝ちと言っていい。正直、うん、余裕。ぶっちゃけ大勝ちまであるね。ちょっとスロットいいとこ見せれんかったからね。いやもう最後勝ったら何でもいいですから。本当？ああ嬉しい。めちゃくちゃ嬉しい。一番好きや。ありがとうな。チンコン。おいいね、チンコン。パチンコやとね。あーちょっと6500円使いすぎちゃった。あーいやいや全然使いすぎ。全然素晴らしい。あナイスです。303回転。ありがとう。スロット騙して21500円。はい、使いすぎやね。全然いい。取り返すわ。いや、ドンジャラのパチンコやっぱ何かが違うのよね。抜群なんだよ、相性。いやー、ほんとラッシュで。あー頼むぞ、頼むぞ。行ったら勝ちやぞ。51%行こう。緑割れないね、割れないね。30%。赤。青か。45%。か。いやー45%割れ。引くよね。引く全然大丈夫。頼む。いけー。うわぁ最悪だ。むずぁ。むずいね。むずかったわ。永遠入りづらいんだよな。前も入んなかったんだよな。前も入んなかったね。ぇ40%引くかね。ねぇ、今引く流れやったのにな。まあでも1500発出るからね。足りんのよ。足りんけど、もう一回チャレンジできるやん。まあね。諦めんな。いや何事？先読み。すやん。あ、そ先やん。これ。マジで。天才っすやん。チンコン。チンコン返すって。分かったって。分かったって。小学生と俺は番組やっとんか。大丈夫でしょ。チンコン。チンコンいいって。だからもう集中して。ごめんラッシュ取らないといけないんだから。はい、おめでとう。素晴らしい。追加投資なし。これ取りたいね。取ってる。これはラッシュ取ってまくる流れですね。見えました。ラートもいただきました。ありがとうございます。最後70%くらいくれ。緑15やめてよ。うん、うん、なんか変だぞ。なんだ23。あ、48。どういうこと？関係ないでしょ。48だ。48な。中途半端やったらどうなんて感じやけど。いや、これはもう中途半端ってことは行くよ。マジ頼む。ありがとう。え、復活とかない？復活とかない？あるでしょ、なんか。嘘だ。48やったよ。終わった後とか。48やったよ。ラートムしとけば。ラートム。おお、よかった。そりゃそうや、ラギさん。大丈夫。48やったけんや。そう。ラートムしがよかったね。しててよかったね。たーい。ラギさん、これ弾あげる。あ、マジでいいの。ここあの持ち玉今日用意やから。 Thank you。 オッケー。セーフ。うわマジか。むずいな。マジかよ。どっちも2分以上取れないんか。もうないんか。ない。うえぇ。別にいいやん、それを。えエピソード。そんな当たる、そんな当たるか。ビーチする。さすがにじゃない。おお、さすがにね。まあ当たりそうやったけど今ね。おい、おい、そうやろ。
かって47回って。マジ？持ち玉で。しかもこれ何がすごいって先読みもレバブルもなし。何もなかったよね。入んじゃない？ラッシュ入れまーす。え、ちょっとおかしくない？ 319 よねこれ。あ、そうなの？アマじゃないよね。違うんだ。やば。でも関係ないからね、確率って。すげーな。319と思ったら勝てないから。打ち続けてよかったな。これはね、あると思う。復活やもんだって、うん、復活あたりはあるよ。頼むぞラッシュ、よろしく。え、ラートム、ラートム、ラートム。あ、またラートムか。ラートム、生きた、ラートム、頼む。おおそりゃそうよ。長いね今ね。長い長い。すごいな。いきまーす。お願いします。何色？濃い。赤いよ。マジか。うおー、素晴らしいよ。だねー、まくっちゃいますね、ラッサー。まくれるぜ、まくれるぜ。とんでもねえな、ジャスティンはやっぱり。あー、気持ちいい。楽しいね、これは。気持ちいいのよね。これで、そう、4500発ワンもらえる。最近マジやばいね。やばいね。やばすぎるよ。伝説残しすぎてる。ちょっとヘルパーとしていいところ。いや、もうヘルパーすぎるよ。もう俺も治ったから、余裕で。だった。もう余裕で治りました。ありがとうございます。あ、よいしょ。あら、ごめん、これでさ、もう1500発だ。はい。強っ。激強やん。激強です。あ、あれ、大丈夫？いや、全然大丈夫。これはさすがに星4つは負けない。ナイス。これでも1500発やもんな。あざまる。あざます。もう発展か、これ。7! おー！7。え、これもうまくりじゃない？まくり。やば。うん。もう打たなくていいかも。ごめんね。わからん。あー、これ参戦。次回も継続。マジかよ。よし、やめとこう。超おもろい。やめます。はい、すいません。ありがとうございます。すいません。ありがとう、ありがとうございます。やったー、ありがとう。まくりでーす。いきますよ。持つべきものはジャスティンショー。自分で言うで。え、自分で言うで。おいいや、テンション高く。俺と視聴者のやつやから。あ、そうなんだ。ショーさんが言ったらあれだよ。いや、またやっちゃったね。前回に引き続き。いや、マジすごいね。ありがとうございます。おお、始まったわ。あー、赤い。止まらんやない。止まらんやない。はい、レインボー。マジ。あー、かっこいいね。あー、取っちゃった。嘘だろ。取っちゃった。30最近やばいって。ジャスティン、やばいね。覚醒してるね。金の玉、おめでとう。チンコン、オッケー。チンコン、チンコン。はい、チンコン。あー、やられちゃったね。10連15075。あー、まあ十分か。10連。素晴らしい。おっ、完璧。解消です。終わりましょう。100点の男。あらす。あざます、あざます。大谷よ、素晴らしい。帰ろう。うん、すいません。だから俺だけ1万7000発だったね。1万5371発大勝ち。パチンコパスの最高、楽しいですね。さあ、ということで、はい、結果を、はい、言おうと思います。お願いします。僕が、はい、総投資が41本の、1886枚投資、はい、枚数換算ね。はい。で、とあるの回収が、はい、1254枚、はい、まあ、マイナスの632枚、632枚ね、はい、という結果で終わりました。まあ、ちょっと1万円に使って当たんなかったのが、うん、まあ、ちょっと効いたかなっていうので、全然、まあまあ。そのおかげでね。そんなことよりなんで。今日は早かったもんね。はい、お願いします。失礼します。ジャスティンショー。ヘルパーさん。ヘルパー。ヘルパー。ジャスティンショー。ヘルパー、ジャスティンショーさん。投資。はい。21.5。安い。これは玉も全部含めて。合わせてね。はい。989枚。はい。回収が、スロットが191枚。はい。カバネリ。それからのパチンコがですね、
15,971 枚、これを枚数換算して3074枚なんで、はい、合わせて3265枚の回収と、はい、なんでプラスで言うと2276枚でした。出ました、素晴らしい。今日の勝ち分はこちらでございます、はい、プラスの1644枚、解消。素晴らしいね、完治。まあこれ完治っすね、完治で、まあ、正直はい、隣であんなん見させられてパチンコパスする最高やんっていう。そうね、アマデジぐらい当たってね、初当たり3回、ジャスティン・ショーさんいてくれて本当に良かったなっていう、長金さんがね恐怖症治ったおかげで、もうそれだけでも何もいらないそれだけでもう嬉しい、僕は。で、1万5000発もいらないってことで、いやちょっと待ってそれはちゃんと割ろうルールやから。いやでも最近やばいのマジで、やばいって、いつも通りです、いつも通り、うん、全然そんなことない。いやこんなんしよったらもうなんか本当に負けんなって思うわ。そうね、だって俺今日負けたのあれだもんね、中金さんに勧められたカバネリだけやもんね。はぁ、あれだけ天井いっちゃったね、再発。え、再発や、再発やっぱパチンコもする怖いわ。いや怖くないよな、そうやってそうやって落とし入れられてさ、嘘じゃん、もう嘘じゃん。テスさんのおかげで、はいっす、恐怖症治りましたんで、世の中にも多いと思います、うん、パチンコパチンコね、ちょっと負けが込んで、うん、まあ、スランプでちょっともう行くのが怖い、打つのが怖いって方、ぜひですね、はい、こちらのスケジュールで、はい、我々いろんな地域に行きますので、行きますよ、ヘルパーさんがね、いろんなところに来訪しますんで任せてくださいね、じゃあ、はい、会いに来ていただいて、はい、じゃあ先生最近こうなんですけどどうしたらいいですかと、うん、ってことね、相談してくれたらもう何でも言います、何でもね、解決策をこう出してくれると思って、はい、朝一からお願いします。僕らも来店する演者でも、YouTuber でも何でもありません、はい、ヘルパーと患者です、お願いします、はい、ヘルパーと患者で、新ジャンル新ジャンル、はい、ブルーオーシャンなんで、ここはどんどん私たち開拓していきます、パスロヘルパーと、はい、パスロ恐怖症患者、はい、患者の実践編、これからいろんな地域行っていこうと思います、はい、行きます。ぜひですね、ヘルパーさんとこの患者をね、はい、見に来てくれたらと思いますので、また来週、来週はちょっとやりますよ、もう治ったから、いいじゃない、ごめんね、次の撮影までにいろいろあってまた恐怖症になって、いやそれやめて、ちょっと日が空くから次まで打たないでこの気持ちのまんま、だって次来て、今日がだから10日ぐらいやから、うん、まあ、2週間ないぐらい空くのよ。あ、そうか、結構空くんだ、うち行かんわけないやだ、ごめんね、まだ再発したら申し訳ないなって言うんだけど、勝ってね、絶対勝って、もし教授になってもまた直してくれたらいいから。あ、そうだね、はい、はい、また来週お会いしましょう、さよなら、バイバイ、バイバイ。はい、ということで、本編ご覧いただきましてありがとうございます。まあ、年内の、配信というのは、終了になりまして、まあ、次上がるのは、新年になってからということになります。2023年、まあ、いろいろございまして、クズの恩返しで言うと上げた動画が、53本の動画を上げたようですね。まあ、12月に入ってから、週2回の更新になったりして、まあ、収録もたくさんさせてもらってですね、クズの恩返しとしては、非常にいい飛躍した1年だったなと思います。そしてね、一緒にやってるジャスティン・ショーさんなんてもう見てくださいよ、もうなんか巷ではですよ、一番スケジュールが取れんと、まあ、ウチーク TV 本体を見てもですね、中野ロックくん生配信毎日頑張っております。マイケル・シータ、ショート動画が非常に再生されて、 なんだ4000万再生だ、何度言ってましたよ、もう累計がね、素晴らしいじゃないかというところでの、おい中金、お前は一年何をしていたということなんですよ。まあ、2023年はここで終わりますからね、もう来週からは新年になるわけで、ちょっとここで一発かましとこうかなと。もう2025年は中金の年にしたいなと思ってます。なのでまあ一旦来年は、まあ、ちょっと充電期間、来年はちょっともう、うん、パワーを貯める期間にして、2年後、2025年から頑張っていこうかなと思っておりますので、来年はですね、長金個人的には、しっかり力を貯める年ってことにしたいと思っていますので、2025年の長金を期待くださいということで、皆様、1年間本当にありがとうございました。また来年お会いしましょう。さよなら。